演歌歌手の秋元順子さんの結婚事情をご紹介。夫と離婚したという噂にも切り込みます。秋元順子さんは現在どんな活動をされているのでしょうか。韓国人だという噂とともに解明していきます。秋元順子さんといえば2008年愛のままでが大ヒットし、61歳6ヶ月で第59回 NHK 紅白歌合戦に初出場しました。この時紅組史上歴代最高齢記録となりました。秋元順子さんはもともと石油会社で働きながら、ハワイアンバンドで歌手活動をしていました。秋元順子が2021年に発売したシングル、一番素敵な港町と、そのカップリング曲、渚橋からが AB 面を入れ替えて再登場した。この2曲は作品としての評判が高かったことから、今回、アレンジを変え、それぞれ生まれ変わった。斬新な発想から生まれた最新シングル、渚橋からは、サビのリフレイン部分が印象的で、ファンからも高い支持を得ている。昨年制作した時、私自身この渚橋からをとても気に入って、両 A 面にすることは無理だろうかとお願いしたくらいでした。スタッフも同じ思いを持ってくれていたようでしたが、一番素敵な港町で皆さんが住む港町の写真を募集するといったイベントを実施する関係など、様々な理由からカップリング曲になりました。私が感じていたことは、ファンの方も同じだったんですね。すごくいいとたくさんの方がカラオケで歌ってくださって、そんな声を受けてアレンジを変更し、今年の新曲として発売することが叶いました。アレンジが変わるとまるで別の曲になります。前作とはまた違った魅力ある曲に仕上げがありました。昨年11月に74歳で亡くなった北条誠氏による作詞で、渚橋は静岡県伊東にある実在の橋だ。昨年発売の渚橋からは舞台が神奈川県逗子で、2番の歌詞にも、江ノ島明かりと入っている。しかし北条氏がよく足を運び気に入っていた風景は今回の伊東の方だったという。ミュージックビデオの撮影でそこに立ちましたが、大きな橋でその向こうには相模湾が広がります。もしもこの曲が A 面に入るなら、この場所を舞台にしたいねと北条先生が生前おっしゃっていたんです。そこで江ノ島明かりとある箇所をイサリビホラネに変更。この歌は主人公の女性が久しぶりに愛する男性と会って、最後に別れを惜しむ切ないストーリーです。さよならのキスをしたポストの陰から、バスに乗って去っていく男性を見送りながら、何度も何度も手を振るシーンが渚橋からのクライマックスだ。昨年リリースした渚橋からでは、また会いたいと願う女性の気持ちを乗せていたが、表題曲となった今回の渚橋からでは、もう会わない、会えないという覚悟の気持ちに詩の解釈が変更になりました。私の歌い方もそのように変わっていますので、ぜひその違いを両方聴き比べて味わっていただきたいですね。北条氏に新たな作品を聴いてもらいたかったと、そう漏らす秋元。サビの部分のあなたに手を振るというフレーズは何度も繰り返されるが、その都度歌い方を変えて主人公の思いを表現している。リフレイン的に3度繰り返されるサビを大中小に分けると、最初のあなたに手を振るはまだ会えるかもしれないという気持ちで小さく柔らかめに歌っています。でも次はやっぱり無理だわという思いを抱きながら中くらいの強さで、お互い子供みたいに手を振り合ってすごく切ないですね。そして最後にあなたのことが見えなくなるまで手を振るけれど今日でもう会わない、さようならとここで強く言い切っています。カラオケで歌われる方にはそんな思いをぜひ表現して歌っていただき、また過去のたくさんの恋愛の中でどなたかを思い出しながら気持ちを重ねて歌うのもいいかと思います。
一番素敵な港町も前作とアレンジが変更し、今回はピアノバージョンとなっている。ピアノを担当するのは、ディナーショーやコンサート、イベントなどで共演しているピアニストの中村力也氏だ。中村さんのピアノは歌い手に寄り添うピアノです。デビュー以来ずっと支えてもらってきました。ピアノ一本で歌うというのは難しいことですが、私はジャズをやっている時代からピアノだけでどんなジャンルの歌も歌ってきましたので、何の心配もありませんでした。カラオケ2の方はピアノだけで歌いたいという勇敢な方も多く、喜んでくださるのではないでしょうか。ミハーフのハーフ部分の歌詞は、秋元自身が最初。歌詞を読んだ時に涙したほどだが、前作のレコーディングの際に北上司からアドバイスされたように、語るように歌ってほしい、と秋元は言う。これまで人生いろいろあった。迷惑もたくさんかけたけれど、これからはお互いを思い合い、いたわりながら生きていこう。この歌詞は噛み締めれば噛み締めるほどほどグッときますね。ピアノの音色がまたそれを引き立たせています。将来的にはライブなどで、この曲を前半ピアノバージョン、後半はバンド演奏を入れてとアレンジしながら、披露することも考えているそうだ。毎年行う予定の6月29日のバースデーコンサートが、まずは最初のターゲットとなるだろう。私は音楽に携わって早54年。私の追っかけで一番古い人は50年以上になるんです。コロナ禍で今回レコーディングができたということだけでも幸せですが、CD を聴く以外にステージにも可能であれば足をお運びいただき、生の声を聞いてより深く曲を味わっていただけたら本当に嬉しいですね。結婚を機に主婦業に専念し、家業の花屋を営みました。結婚を機にスパッと歌の世界を辞めるほど、魅力的な夫だったに違いありません。秋元順子さんと夫との出会いは、友達の紹介だったそうです。この時すでに旦那さんは青果店を営んでいましたので、秋元順子さんも自然と一緒に店頭に立ちました。そのことについては何の抵抗もなかったようです。友達の紹介で出会ったということは、もしかしたら今で言う合コンみたいなものだったのでしょうか。秋元順子さんが24歳の時に2人は結婚しています。一度秋元順子さんと旦那様が、テレビに出演されていたのを拝見したことがありますが、旦那様と晩酌を楽しんだり、とても仲が良い印象を受けました。出会いのきっかけはほんのエピローグで、結婚してからの生活が物語となります。秋元順子さんは素敵な夫と出会い、息子さん娘さんにも恵まれ、このまま平凡でも幸せな生活が続くと思っていました。旦那様と結婚して2人の子供を育て14年が経ち、子育ても一段落した頃、かつてのバンド仲間に誘われて、音楽活動を再開したのです。そこには旦那様の協力とお子さん方の理解の上に、成り立った復帰だったのではないかと思います。音楽活動再開に際して娘さんはこんな風に背中を押してくれたそうです。娘さんは、本当に大好きだったら、できるとこまでやってみたら、と。また娘さんは料理なども積極的に手伝ってくれたそうです。なんていい子に育ったんでしょう。秋元順子さんが離婚したという噂が立っていますが、結論から言って秋元順子さんは離婚などしていません。今でも旦那様とは仲良しですよ。どうして離婚の二文字が噂されたのか。それには秋元順子さんの歌にヒントがありました。夢の続きをという秋元順子さんの曲があるのですが、その歌詞の内容がこんな歌詞だったのです。熟年離婚を考えていた夫婦が思いとどまり、マンネリ化した夫婦が再び新婚時代の気持ちを思い出し修復した。最近、熟年離婚が増えていると聞きます。離婚しなくても、奥様は旦那様と、
一緒のお墓に入りたくないという夫婦も増えています。そんな中でもう一度夫婦のことを見つめ直すことって大事だと思います。秋元順子さんはいわゆる一発屋的な売れ方をしましたので、愛のままで以降テレビなどの露出は減りました。ですが現在でも精力的に演歌歌手として活動しています。曲も定期的に出されています。私生活でも幸せいっぱいの様子。2018年の父の日には娘さん家族から素敵なプレゼントが届いたそうです。家族でも誕生日や結婚記念日、母の日、父の日のイベントをおあぎ地にするって仲良くやっていく秘訣でもあると思います。秋元順子さんが韓国人だという噂がありますが、それは一視聴者が見て顔つきが韓国人だとか歌の発声が韓国人だとか、秋元という名字は在日に多いといった本当に客観的に見た感想がそのまま韓国人ではという噂になっただけのようです。芸能人には割と在日の方が多いようなので、そんなに問題にすることでもないような気がします。ただ愛のままでがヒットした時、作曲家だったか評論家だったか忘れてしまいましたが、日本で愛を歌わせたら秋元順子以上の歌手はいないと絶賛されていました。そういうセリフを聞くと、日本人らしい愛を歌っていると解釈できますので、普通に日本人なのではと思っています。歌に国境はないですからね。最後までご視聴いただきありがとうございました。何かございましたらコメントください。よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回でお会いしましょう。